今回は1956年のサブリ新監督による映画愛情の決算のロケ地をお送りします。サブリ新が会社で女社員の川美智子と戯れる場面のロケ地です。このロケ地はどこでしょうか？この映画は戦死した戦友の妻原節子をめとったサブリ新が戦後社会に適応できず異なれ主義に貫きます。原節子は別の戦友の三船敏郎に愛情を傾ける姿を描いていきます。喜びになれ、不満から自由を求める原節子が講演しています。この映画のロケ地のポイントは全部で4つあると思います。左側のサブリシンと川美智子が戯れる部分です。ここでは背後に大きな橋があります。そしてその下に川が流れています。右側の川美智子の結婚を祝うところです。ここでも丸3番に橋が見えます。そして川が見て、これは合流しているように見えます。この中で大きな手がかりとなったのは丸3番のアーチ型の橋です。そしてさらにその橋のところで川が合流している点です。これは以前ロケ地調査した時の稲荷橋ではないかというふうに推測しました。ここでロケ地の推定値を現代の地図と映画撮影が行われたしばらく経ってからの1963年の航空写真で確認したいと思います。右側の航空写真の白丸をつけたところはロケ地の推定値になります。ここは南高橋の東詰めになると思われます。そしてこの位置から見えたもう一つの橋、これは稲荷橋になるかと思います。さらに航空写真と映画の場面をマッピングして検証していきたいと思います。丸1番の橋、これは南高橋と思われます。丸2番、その下を流れているのは亀島橋。そして丸3番、この川が桜川、八丁堀であると思われます。そして丸4番はその上にかかっている稲荷橋というふうに考えられます。以上のことから、このロケ地は東京都中央区新川2丁目南高橋の東詰付近ではないかと思われます。丸1番が南高橋、丸2番がその下を流れる亀島橋、3番が稲荷橋、そしてその下を流れている桜川、八丁堀と思われます。これは映画撮影が行われた1956年とロケ地の現地調査を行った2022年のロケ地周辺の比較になります。南高橋は1923年の関東大震災後の復興事業により大規模な区画整理が行われた際に、当時橋のなかった本港町と対岸の越前堀との間に計画されました。しかし、地震災害により破損した多くの橋を架け替えるために東京市は予算が乏しくなっていました。そこで1904年に隅田川に架けられた地震災害によって再び架け替えられた両国橋の三連トラスト橋のうち、障害の少なかった中央部分を補強して再利用し、移設しました。現地に合わせた結果、原型の両国橋と比べて橋幅が3分の1程度に縮小し、高さも下げられています。結果的に明治の鉄橋が現代に残ることとなり、都内に残る鉄製のトラスト橋のうち、道路橋としては最古、そして人道橋としても江東区に移設された八幡橋に次いで2番目に古い橋になっています。なお、全国でも6番目に古い鉄製のトラスト橋であり、中央区民有系文化財に指定されています。これは戦前の1936年、戦後すぐの1948年、映画撮影が行われてからしばらく経ってからの1963年、そして2007年のロケ地周辺の航空写真の比較になります。ここで注目したいのは稲荷橋です。
稲荷橋は八丁堀地区と港地区を結ぶ鉄砲図通りにありました。橋名の由来は鉄砲図稲荷神社にあったと言われています。亀島川から京橋川の結節点までの距離、八丁、約870メートルであったことから八丁堀とされていましたが、この稲荷橋は亀島に近く河口の第一の橋でした。明治時代には八丁堀は桜川と名を変えました。昭和40年代に桜川は次第に埋め立てられ、稲荷橋も歴史から消えていくことになります。この線でも2007年のところでは稲荷橋付近と桜川が埋め立てられている様子がよくわかると思います。今回のロケ地探訪はいかがでしたでしょうか。今も残る中央区の南高橋付近を探索してみました。この映画では原節子に不愛想なサブシー審査も女子社員役の川道子とはしゃぐ場面があります。この川道子が銀幕に登場すると楽しくなる不思議な魅力のある俳優さんです。